さんこんにちは。葛飾区堀切のミュージックバー兼ライブハウスサウンドボックスの店長あきらです。そしてこちらはスタッフのくまです。くまちゃん、今日もよろしく。よろしく。今日はね、この前の映像でお見せした、ジュークボックスとか蓄音機とか、その辺の機材をね、詳しく紹介していこうと思います。でこれなんだかこの前知ってたよね。僕知ってるよ。ジュースボックス。お金入れてボタンを押すとジュースがガーって出てくるんだよね。見ててね。はい、じゃあくまちゃんこれ100円。寝るよ。これ押してもいいの？いいよ。いや違います。これは冗談。ジュークボックスはね、お金を入れてね、ボタンを押すとね、自動でレコードがかかって音楽が流れる機械なんだよ。中にはレコードがいっぱい入ってるからね。この前はビートルズばっかりじゃないかって言ってたじゃん。そうだっけ。ねえ、このジュース飲んでもいい？どうぞ。はいよ。さあ、それを飲んだら次は蓄音機の紹介しようと思うんだけど、いいかな？わかりました。It's nice to be with you. さて、この大きな蓄音機はこの前名前覚えてもらったよね。クレンザーじゃなくてクレデンザだね。そうです。今日はね、ちょっとだけこの実際の音を聞いてもらおうと思います。どう思う？みんなに聞かせてあげよう。いつ聴いてもいい曲だよね。100年近く前の機械だなんて信じられないよ。しかも自動で溜まるし。そうなんです。実際に現場で聞くともっといい音がするので、ぜひ聞きに来てくださいね。クレデンザ以外にも大きな蓄音機がありまして、こちらはイギリス製のジュニアエキスパート、大きなラッパが特徴ですよ。大きすぎて吸い込まれちゃいそう。はい、気をつけてくださいね。さて、今日はうちのお店にある面白い機材たちを紹介してきました。とにかく実物を見て聞いてほしいですよね。スマホで撮っても伝わらない迫力がありますよ。そう、次の動画では生演奏用の機材を紹介していきたいと思います。ギターとかドラムの紹介？そうだね。そっか。このお店は手ぶらできても演奏ができるようにギターやベースが置いてあるんだよね。そうなんです。なのでうちの店に置いてある楽器などを紹介していこうと思います。では今日の動画はこの辺で、皆さんのご来店お待ちしてます。